到着しました。中村茶室。車内音ガラガラです。定刻より30分40分ぐらい遅れましたかね。快適にではないから結構疲れました。これから宿探ししたいと思います。本来女子今到着です。チケット売り場です。真っ暗な駅前に到着です。ではこれから宿探しをしたいと思います。大体当たりはつけてるけど満室だったらちょっときついです。